会社拝見、あなたの商品、私の製品、ご案内役浜本と高野です。よろしくお願いします。今日はですね、はい、宝根という会社、宝根ですね、うん、この闘魂じゃないですね、闘魂じゃないですね、はい、闘魂という会社にお邪魔してるんですけども、はい、その会社名とですね、うん、見せていただく、あるいはこのちょっとした香りね、匂いね、からいい匂いしますよ ね、 ね、どんな会社かなというのはすぐ分かるんですが、はい、昆布を ね作ってらっしゃる、はい、その会社にお邪魔して現場を拝見してお話を伺いたいと思うんですけどね。でお話を伺いますのは山根博次さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。昆布をね、はい、作ってらっしゃる会社ということでご紹介したんですけれども、はい、昆布製品にもたくさんありましょうけれども、今日中心に見せていただくのはどういった製品なんでしょうか。今日はですね、はい、北海道から来た昆布が皆様の食卓に上るとろろに昆布になる工程をですね、はい、見ていただこうと思います。はい、とろろ昆布といえば、言えばうどんの上に乗ってます、ね、はい、美味しいですよ ね。昆布製品というのは気づいてる気づかない別として、だいたい毎日食卓に上がってて、ね、お世話になってるんじゃないかなと思いますね、はい、まあ、その辺も見ていただければと思いますのでね、はいはい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。この番組はご覧の提供でお送りいたします。現場にお邪魔しています。一次加工とはどういった作業が行われているんですか。一次加工とはですね、北海道からこういう形で昆布が入ってきますから、それを工場の中に入れるときに味付けしてですね、北海道の砂とか異物がたくさん入ってきているものを皆さんが食べれるように選別してですね、異物を除去してとろろの昆布をブレンドするとこなんです。実際にこう味付けというのは何をどうされるんですか。もし撮影なければ、昆布は酢と大変相性がいいわけです。で、酢とプールがありまして、その中に調味料を入れたものをですね、中に昆布を約、うちの場合でしたら10種類ぐらいの昆布をしてですね、でそれを機械で混ぜまして固めてとろろにするわけなんです。10種類の昆布を一つの層のような感じにするんですかね。そうですね、機械で攪拌して、はい、それからプレスしていきます。ああ、そうなんですか。10種類といってもですね、はい、北海道には約300種類以上の昆布がありまして、はい、その中から10種類選んで、それをとろろにしていくわけです。これは締め前作業といいまして、はい、先ほど見られたバラバラの昆布をですね、圧力を加えることによって、はい、1個のブロックにくっつける役目をします。あ、塊にしてしまうと、はい、いわゆる昆布の持つ葉っぱの中に粘液性のものがありますよね、はい、あれで圧力とともにこう一つの塊になるんですかね。そうです。プレスをかけまして、はい、日数でいうと3日か4日放置すればですね、はい、昆布 100% でも綺麗なブロックになります。はい、そうですか、はい、そうですね、こんな感じですか、ね、はい、これはブロックを切断した後なんですけども、はい、こういう形でバラバラの昆布が1枚の板のようになります、はい、これが削る前と。そうです、そういうことですね。次はとろろ加工の現場にお邪魔しています。先ほど圧縮された昆布を今度は削ってとろろにするわけですか。そうです。先ほど圧縮した昆布をですね、はい、このような包丁を使いまして、こういう形で削ります。まあ、カツオの削り節みたいな形を大きな機械でやっている工程がこちらです。ここでは最終的に箱詰めまでして、はい、お客様に届ける箱の状態までやってますので、ご覧ください。それが非常に薄いね、ふわふわっとしたそのとろろ昆布になって削られてきますけれども、あれ1枚あたりはおそらく数グラムでしょうかね。そうですね、1グラムないと思いますね。非常に薄くね、はい、カットされて気持ちがいいように出てきますけれども、匂いも非常にいいですけどね、はいはい。まあ、いわゆるとろろ昆布という形で、はい、薄切りされてますが、もう一つ製品としてですね、ああいった板状の薄いものじゃないものがあるんですけども、あれは何なんですか。あれはですね、とろろ昆布のように薄く削
削らずに少し厚めに削ってですね、圧縮をそんなにかけない状態で削って、はい、それがですね、よくコンビニなんかに並んでるおにぎりの具の、はい、中身の具の中に、加工されます。ですから、まあ、同じ原料でそういった2種類の製品がまず出来上がってるということでしょうかね。まあ、もちろんね、他にもたくさん製品はあるんでしょうけど、そのあたりはまずね、ちょっと見せていただきたいと思うんですけれども、まあ、連続的にとろろが気持ちがいいように出てきてますけれども、はい、こういった形で私たちの食卓に上がってるんですよね。はい、こちらではどのような作業が行われるんですか？ここでは自社製品ではなくてですね、お弁当屋さんや佃煮屋さんにですね、半製品として業務用の商品を出荷するために、異物を選別している工程です。例えばどんな商品があるんですか？そうですね、幕の内弁当に入っている一口巻きとか、あと関東になんかに入っているおでんの昆布ですね、はい、ああいうのをですね、製品の表面にくっついた髪の毛なんかがあればここで取り除く作業をしております。先ほど最初の頃はこう手作業で取られた異物が、ここではどうやって取られるんですか？ここではですね、基本的には風力を使った選別と、あと火力ですね、火を使って焙焼選別、この2種類をやっております。機械でこう振るようにして取るんですか？そうです、機械で振る工程もありますし、下から風を当てて、異物と商品を分離する工程もあります。火力はどのように？ガスバーナーの原理で、下から当ててですね、商品に付着した髪の毛を燃やしております。その後こう、袋詰めにされて出荷されるという風になるんですか？はい、そうです。はい、分かりました。今回はね、高須インターチェンジ、から新高山団地ですかね、ここに至るその途中にあります株式会社宝冠お尋ねして、とろろ昆布を中心に製造現場をね拝見しましたよね。さて山根さん、とろろ昆布あるいは他の製品も見せていただいたんですが、その他にもたくさん製品があるようですけども、ちょっと製品群を説明してください。そうですね、うちの会社はですね、とろろ昆布を中心にですね、業務用の佃煮、もちろん昆布屋ですから従来通りのだし昆布もあります。それからこれからはですね、お菓子売り場に並ぶような昆布とかですね、あとはいろんな調味料の副材料になるような製品なんかも作っていこうと考えております。まあ、こちらにねたくさん商品が並んでおりますけれども、これらたくさんあるんですけれども、今後のこういった商品展開とかですね、ビジネス展開抱負を教えていただけませんか？お聞かせいただけますか？そうですね、うちはできてからまだ若い会社ですけども、社長の方針で品質第一の商品作りということを心がけてまいりました。
これからもですね、その方針は守っていきまして、あとまあこういう時勢ですから、消費者様のニーズが多様化しておりますので、新商品の開発スピードとか、あとですね、バリエーションなんかもどんどん増やしていかないと、なかなかお客様に喜んでもらえる商品ができませんので、そういう方向もどんどん開発していきたいと思います。今日はね、はい、お忙しいところ、おいしい話をありがとうございました。ありがとうございました。のご発展を。ありがとうございました。どうも。あなたはこの変化に耐えられるか。コムショット尾道。家族がいつまでも快適に暮らせる住まい。元気と安心がいっぱい詰まった介護住宅を私たちと一緒に作りませんか。まずは無料相談から。介護住宅リフォームセンターライブリー。この番組はご覧の提供でお送りいたしました。訪問しました株式会社ホーコンの昆布の詰め合わせを抽選で視聴者の方5名にプレゼントします。ご希望の方は番組の感想を書いて尾道ケーブルテレビまでご応募ください。お待ちしてます。